どうも皆さんこんにちは、こんばんは、リュウです。今回もデッキ紹介やっていきたいと思います。さあ今回はですね、久しぶりですね皆さん、バイーンというデッキバイーンというデッキタイプをご存知でしょうか。こんな言語遊戯王にはないんですけど、私の動画ではよく登場するバイーンというデッキタイプ、どういうデッキタイプかというと、守備表示のモンスターに殴ってもらって、守備力がすごい高くなってなんかバイーンってなって殺すっていう語彙力、こういうデッキになってまして、今日はですね天才デッキをお見舞いしていきたいと思います。異色のね今日の主役、ご紹介しましょう。カードブロッカーさんです。カードブロッカーさん誰みたいなモンスターなんですけども、このカードブロッカーというモンスター、効果説明します。このカードは反転召喚、召喚、特殊召喚に成功した場合に守備表示になるよと、で400、400っていうねクソみたいなステータスしかありません。で、ただし自分のフィールド上の表側表示モンスターが攻撃対象に選択されたとき、まあ、自分でも、自分以外でもモンスターでもいいんですけど、このカードに攻撃対象を変更できますよと。だから他のモンスターを攻撃対象にされてもこいつに変更できる、まあ、要は守れると。でこのカードが攻撃対象になったときに自分のデッキの上からカードを3枚墓地を送って、このカードの守備力はターン終了時まで、その墓地を送った、枚数かける500ポイントの、守備力アップしますよ。だから要は3枚送ると1900に守備力になりますよというカードです。でこのカードの効果にターン1制限はついておりません。つまり何回もデッキトップを3枚墓地に送れば、まあ、攻撃相手からされるたびにね、そうするとどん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 1900ずつ守備力が上がっていくんですね、カードブロッカーさんは。でこれね、まあ、割と OCG では、まあ、有名、まあ、有名でもねえか、まあ、ウィキペディアに書いてあるんでそこそこ有名だかなと思うんですけど、ディメンションミラージュというこの新しいカード、この N のカードですよね、ノーマルカード、このカードとカードブロッカーっていうのは結構相性がいいんですよ。でこのディメンションミラージュについて、説明をします。相手のフィールドの表側攻撃表示モンスター1体を対象として発動しますよと。対象のモンスターの攻撃で、攻撃対象のモンスターが破壊されなかった、ダメージステップの終了時に自分の墓地のモンスターを1体除外すると、もう1回攻撃させます、強制的に相手を。で、要は何がしたいかというと、何回も攻撃させたいっていうわけじゃないですか、相手の、モンスターを。で自分のモンスターが守備表示で、でそのモンスターの守備力が高かった場合、戦闘では破壊されませんよね、自分のモンスターは。だからカードブロッカーの守備力が高ければあえてバーンってやって攻撃してきても死なないんですよ。で、このカードターン1制限がないんですね。だから、墓地にモンスターがあればあるほど、要は相手がカードブロッカー攻撃してきた、でカードブロッカーもし戦闘で破壊されなかった場合、もう一回ディメンションミラージュの効果でその墓地のカード、墓地のモンスターカードを除外して、攻撃させます、させるよっていうことができます、カードブロッカーに。でカードブロッカーはその攻撃されるとまた1900ずつ上がってくるんですよね。だからカードブロッカーと、このディメンションミラージュが存在している場合、フィールド上に、まあ、墓地にモンスターがあるだけ攻撃させることができるんですよ、カードブロッカーにってことはカードブロッカーの守力がどんどん1500ずつ上がっていくから、攻撃されるためにどんどん守力がボコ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 上がっていって、すげえマッチョなカードブロッカーができるんで、それにバイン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 と墓地でモンスターが続く限りバイン無限バインループですよね、これができるということなんですよ。これが天才のギミック、まあそういうギミックになってます。で1回は1900の守力で攻撃を耐えなきゃいけないんですよ。これきついですよね。その1回目の攻撃1900しかないんですよ、守備力。次の、守備力、攻撃で守備力1500だから1900足す1500で、3400か。次の2回目の攻撃だったら3400なので、まあ、3400あればあんまり戦闘破壊されないかなと思うんですけど、1回目って1900で耐えないといけないんで、きついじゃないですか。だから、その戦闘破壊を無効にするギミックとして採用しているのが、このサクリーボーと、シールドウォーリアー。このモンスターたちはですね、墓地からこのカードたちを除外していくと、戦闘破壊を無効にしてくれるよと、フィールド上のモンスターのね、自分のフィールドのモンスターの。だからこれを墓地に送るための、カードがあればいい、つまり愚かな埋葬があればいい。愚かな埋葬はそうですね、デュエルリンク使い最強の愚かな埋葬を入れておけばいいということですね。まあ要はレベル4以下のモンスターを墓地に送れればいいから、そんな感じのギミックになってます。で一応カードブロッカーを送って蘇生したりもできるように強化補正が入っているという感じでございます。早速ですね、最強の無限バインギミックお見舞いしていきましょう。
成功率は低いです。デュエルスタンバイ。さあお相手の方、ゆうき10代くん、よろしくお願いします。デュエルスタンバイ。通常10代ですね。はい、了解です。あー、手札はいいですね。あ、結構いいですね。これ結構いいぞ。これ揃ってんじゃん。ネオスフュージョン発動。ネオスフュージョンの効果によって愚かな埋葬していくぜ俺は。サクリボーおよびエレメンタルヒーローネオスの魂を埋葬し、現れよブレイブネオス。そして謎のモンスターカードブロッカーを召喚。カードブロッカーを召喚に成功した場合守備用人になるぜ。そしてカードを1枚セット。ターン終了。小津さえしたら殺す。コンバートコンタクト OK。 コンバートコンタクト OK。これ除去しないでお願い。これ除去したらきつい。コンバートコンタクト、あ、2連発強いな。おい、2連発強いな。ネオスフュージョン OK 許容。お、プレミア加工やるじゃないか。貴様もあれか、ハイ課金者か。エレメンタルヒーローネオスコネクターで、なるほど。3500はやばいな。3500はちょっとやばいな。3500やばいけど、これはね、もうね、カードブロッカーの効果発動を、しながらの、ディメンションミラージュの効果発動。ディメンションミラージュは、相手のフィールド上のモンスター一体を選択し、そいつに攻撃されなかったダメージステップ、終了時に、もう一回攻撃させることができるぜ。シールドウォーリアーの効果発動。先に落ちた。OK。シールドウォーリアーの効果によって、このモンスターは戦闘では一回破壊されない。そしてディメンションミラージュの効果。このカードによって、相手のモンスターはもう一回カードブロッカーに攻撃しなければならない。さあ来い、もう一回来い。ああ、困ってる。なんやそのカードってなってる。さあ攻撃しろ。ネオスに攻撃するかカードブロッカーの効果。ネオスには攻撃させない。カードブロッカーの効果発動。俺はデッキトップ様よ墓地残り。サクリボーの効果によって戦闘範囲無効。さあディメンションミラージュの効果発動。もう一回攻撃しろ。さあ攻撃しろ。さあ俺攻撃しろ。さあ来い、もう一度だ。あー、カードブロッカーの効果すぞ。カードブロッカーはデッキトップを3枚持ち上げることによって守備力を戦略アップさせる。さあこっからはスーパーバインタイムだ。俺は墓地のモンスターカードを1枚除外し、もう一度攻撃させる。さあ殴れ。さあ殴れ。カードブロッカーの効果、おらほいバイーン。これが強制バイン装置だ。対戦ありがとうございました。さあお相手の方、海馬社長、よろしくお願いします。デュエル3倍。さあ、手札そこそこいいですね。これも手札かなりいいですね。コンボパーツは基本的には3枚なんですよ。ネオスフュージョンと、それから、カードブロッカー、そしてディメンションミラージュっていう3枚なんですね。だから、この3枚が揃っていると基本的には除去されなければコンボが、成立するといった、そういうデッキになっております。一応強化素材もセットして、こうしてこうですね。さあ会話よ、殴れ。何も考えずに殴れお前は。殴るっていうことはね、起きづらいんですよね、この今の環境って。だからちょっとなんかね、いまいち決まんないんだよね。やっぱこの2枚もセットされるとみんな殴んないからさ、あんまり。これ取れて殴りに行くか。これなんだこれ。これ待って、レールとかかな。ちょっとレール出てくるかな。これ太鼓とか出てきたらちょっとめんどくさいけどね。強化素材もセットしようかったか。あー、レッドアイスか。なるほど。ブレイブネオスの効果、ブレイブネオスの効果によってネオスフュージョンを持ってくる。そしてブラックメタルの効果によって、レッドアイズ魔法トラップカードを手札に変えることができる。オッケーインサイト。オッケー。まあとりあえずでかいモンスターが出てくるには構わない。どでかいモンスターが出てくるんだったら俺はそれはそれでありがたい。さあレッドアイズインサイトでフュージョンしろ。レッドアイズインサイト OK。 レッドアイズモンスターを1体墓地に送ることによって、レッドアイズ魔法トラップを手札に加えることができる。さあこれによってレッドアイズ、よしフュージョンしろ。ビビってな、フュージョンしろ。よし、いいぞ、フュージョンしろ。で、対象に取るから、先に発動、着地発動だな。着地ディメンションミラージュ発動。
ディメンションミラージュは対象に取る魔法トラップでございますので、ちょっとインス、あとスプリッツ、じゃあ、スラッシュで無効にされないようにしないといけないから、ディメンションミラージュの効果発動して、で、これ、まあ、でもこれやったところでもなくると思うんだよね、これ、多分さすがに。効果読むな、効果読むな、効果読むな、このカードの効果読むな。このカードの効果読むな、このカードの効果読むんじゃない。なんか大したことないから。大したことないカードだから。大丈夫、大丈夫。よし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 。よしよしよし。ネオス殴れ、ネオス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 。オッケー、ネオス殴り。オッケー。カードブロッカーの効果。カードブロッカーの効果によって、攻撃対象をこのカードに変更できる。さあ、カードブロッカーの効果発動。なにバカだ、うっそ、やばい、まずいぞ。ちょっと待ってくれ、もう一回攻撃させることができるか。これやばい、これで、シールドウォーリアーかサグリボが落ちたらやばい。シールドウォーリアーかサグリボ落ちろ。頼む頼む頼む、マジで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 、ちょっとなんでタイミング逃すって言うかいね。タイミング逃すとかふざけんな。あ、落ちた、やった、よし。で、サグリボの効果、あぶれあぶれあぶれ、ディメンションミラージュの効果発動。もう一回だ、もう一回攻撃しろ。オッケー、次で、これ次でもう超えられないから、オッケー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 、殴れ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 、よし、カードブロッカーの効果、もう泣いても許しやんないぞ、もう泣いても許しやらんからな、おら、まずは一番いいん。まずは一番いいん、よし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 、ディメンションミラージュの効果、もう一回攻撃しろ、もう一度だ、もう一度俺に攻撃しろ。さあ、メオスかガードブロッカーか、どっちでもいいけどな。さあ、お前はもう死んでいる、にいい位置に吸いろ。カードブロッカーの効果、デッキトップを3枚持ちろくって、もうこのカードの守備力は1500ポイントアップする、おれバイーン。ディメンションミラージュの効果、墓地のモンスターを1体除外し、もう一度続けて攻撃させる。さあ、嫌だろうな、嫌だろうな、ただお前は攻撃しないとターンを終了することはできない。さあ、強制バトル、くらえ、カードブロッカーの効果、デッキトップ3枚墓地の国、おらくらえ、バイーン。さあ、マサキアンズ選手、よろしくお願いします。デュエルさん、聖なる守護、あ、待てよ、聖なる守護ってもう積んでないか。あれ、え、ちょっと、しかもアマゾネス、なるほど、え、聖なる守護、聖なる守護、え、積んでない。え、積んでない、聖なる守護って積んでない、ちょっと待ってくださいね。聖なる守護、戦闘ダメージ相手のターンは無効になるから、バインができない、やばいな、俺シンプルにこれ積んでるのでは。おい、積むの早いな、おい、積むの早いな、まあ、一応やるけどね、一応やるけど、こうして、でも1200だったらなんか1200を投げる続けるワンチャン勝てるんじゃないかな、1200を投げる続けてなんかなんとかなんとかなるみたいな、ネオスフュージョンの効果、ちょっとなんとかそのあいつを殴りつけたら勝てるみたいな、まだないですかね。こうして、で、こうで、こうで、で、ディメンションミラージュって何の意味もないけど、一応セットするか、スキルアスくっさいだ、バトル暗い、くっそか、これで、これで600の、1700だから、2000ちょっと削れるのか、2000ちょっと削れて、2000ちょっと削れて、あれ、あ、そうか、別に女王がいるわけじゃないのか、あ、ミスった、あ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 、ミスった。いや、これはあー、なるほど、なるほど、あー、なるほど、なるほど、流域ですね、これは。あー、聖なる守護、聖なる守護、
聖なる主語。ああ。